気ままにダラダラ。ショーチャンネル。おいっす、どうもショーです。今回は Steam で見つけましたこのアンターンドというこのゲームを遊んでみようと思います。今見てもらったら分かる通り、かなりねマイクラに似てるんだけども、まあなんか可愛らしいテクスチャーを使ってるような感じだよね。まあ内容はまあゾンビゲーム、まあサバイバルゲームなんだけど、ちょっとね初っ端から面白いのがここにある通り、キャラクターこちらを押すとね、スキン代わりじゃないけどこうやって、自分のキャラクターにまあヒゲやら、まあ、髪の毛やらつけれるんだけど、自分はねちょっと、課金をしまして、まあ、アンロックの、まあ、こういうおひげだとか特別なものもねつけれるようになってるんで、ちょっと今回このキャラメイクしてから遊びに行こうか。いろいろあるんだね。ヘア、まあ、これ髪の毛、スキン、顔か悪そうな顔やなこれ。いいね、いろんな顔あるけど舐めてる。これは舐めてるな。体の色も変えれんの？凄まじいなこれ。黄色とかもう緑とかバケモンじゃんこれ。どうしよう。紫好きだからな。ちょっと紫にしようか。で顔はちょっと悪そうな顔でして、これにしようかな。でグラップ、ノーグラップ、ちょっとこれよくわかんないけど、ヘア、頭ね、最初っからねちょっとこれどうなんだろうと思ったんだけど、これ世紀末だね。これにしよっかな。まあ他の見てないんだけど、ヒゲが微妙な位置。やっぱこれかな。これで金髪にしようバケモンやもうすっかりバケモンや。これでいこっかな。グループ、まあちょっとこれわかんないからいいや。じゃあとりあえずこれで戻ったらいいのかな。で、プレイ。さあチュートリアルシングルプレイ。で一応これねシングルもあるしマルチもあるらしいんで、まあとりあえず最初何もわかんねえからシングルいくか。普通にまあノーマルでプレイ。おお来た。すげえな。これ自分の姿見えるね。ははははは。でちなみに言うとこれはパソコン版なんでちょっとカチカチ音とかうるさいかもしれないけど、早速うち発見。うちあるじゃん。っていうかここどこなんだろう。村人？違う、これゾンビだ。ちょっと顔色俺より良くない？絶対俺よりいいだろ。倒した。てか血も出んだね。すげえこれ。これ下にあるバーとかはあれか？体力で空腹ゲージ、水でなんだろう、マーク緑の。うわーもう来んの。あれ汚染かな。よいしょ。ちょっと当たり判定が分かんない。よいしょ。お前何その服いいな。てかこれさっき自分のスキンいじったけどさ、自分の姿見えないのかな。とりあえず倉庫の中入ったけどさ、ここってしょっぱな入っていいとこなの？今んとこ順調に倒してるけど。何これ。シフトか F か。何これ。アイテム？これどういう画面なんだ？いまいちねまだ操作方法が分かってないからね。
まあちょくちょくやりながら行きたいんだけど。これ武器か。アイテム、多分これが拾ってる状態よね。これバール。やっぱいろいろ拾えるんだ。これもこれ何？人参細長すぎない？一応食べ物になんのかな。めっちゃいるじゃん。っていうか夜だからあんま出歩いちゃダメなんじゃないのこれ。待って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 。複数は卑怯。よし。よはあ。今んとこ順調にやれてるけど。よしよし。いやー充実してきた。かなり充実してきたぞ。オイル撃てねえしどこで撃つのこれ。 T？ 違う。ちょっと待って、撃てない操作わかんない。ちょっと待って V？ 違う、弾がねえのか。あ、撃てた。何があったんだ今。あ、セーフティーかかってたのあれです。安全装置だ。なんだよ。びっくりした。しかも弾あんじゃん、これ。うわー、今、ヘボすぎた。やりすぎたな、これ。せっかくの銃が。もうしょうがないから、これ、剣に変えるか。一旦、もう弾ないしな。持っといた方がいいかな。どうしよう。こっち捨てて剣の方拾うか。でしばらく剣で過ごそう。これだとだいぶ強いはず。勘言うたけど。これどうなのかな。インベントリとか増やしたりできないのかな。っていうかどうした？唐突なし何があった？あ、空腹か？リスポーン。あ、初めっからってことはアイテムは？ちょっと待って。あ、銃落としてくれたけど。アイテムもしかして。うわ、ロストやん。これ結構厳しいな、これ。じゃあ、あんまりゆっくりしてらんねえぞ、これ。しかも、待って。さっきと場所違うくない？ここ。テントあるけど。誰か住んでんのこれ。ゾンビ住んでる？いやー、来た。これ。さっきせっかく斧とかいろいろ手に入れたのにもったいなー。お前持ってねえのかよ。クワとかさ、斧くれって。カールおじさんみたいな格好してるけど。あ、ライト。まあライトはいいんだけど、アイテムちょっと回収しないとな。一応武器はあるけどさ。セーフティーのけて一発しかないよ。でもこれ終わった終わった。やばいって。俺殴り方よとりあえずあっちの町の方に行ってみるか。ここでかそうだもんな。すんげえでかい。ポストとかあるよ。ガンズ。お店じゃねえ。ガンズってことは銃がありそう。よし。うわ、ちょっと待って。あ、これやっぱりやられたりしたらもう背景の色変わんだ。20% でこれってちょっとまずいっすよ。まだ冒険始まったばっかりなんで勘弁してください。
とりあえずそこのガンズショップに行かせて。だよね。あるかな。ツルハシ？いや、ツルハシよりだから銃をね。違うんだって。違うんだってくっそーまたどこだよ。ここどこだよ。あ？また違うとこじゃないかこれ。3度目にしてまた違うのでしょ。あ、君の服ちょっとかっこいいな。 BK っぽいけど。お医者さんの服かこれで。今俺はちょっと待って、裸になったんだけど、これ着る方法がいまいちわかんねえんだろうな。あ、ドロップで持っていくのか。ああ、来た来た来た。ちょっとジャイアンっぽいなほんとジャイアンっぽくなったけどこれ。伸びたとこかな。これもか、もらおう。でもちょっと、あ、これは弓矢で、これ矢でしょ。今んとこ4本だけだけど使える。あ、いける。これでもこれ撃ったら回収できるのかな。どうやって撃つの。あ、すげえビヨーンっていったけど今の回収できなくねえか俺の矢よ。俺の矢どこ行った。いいや、とりあえず。ちょっと待って、撃てない。1本で終わり。終わった。俺の弓矢早くないか。ちょっと待って待って待って、俺の弓矢がない。あ、リロードちゃんとしなきゃいけないわけか。よし。でもこれさ、1体に対してこれじゃあさ、団体の時やばくないか。よし、やっぱ回収できないよな。せっかくの弓が撃てんのかな。あ、いける。あ、でもすげえ、一発でやれる時にやれるんだ。今日もうないもんな。とりあえず飲んでスルーしたいな。どっか武器頼むって。またレグ、あ、回復類が多いな多いなあ。警棒何これ。なんか強そうなのあるけど、とりあえずこれ何これ警棒の使い方なの。なんか弱そうなんだけど、とりあえずこれ拾って3番かな。よし。でセーフティーのける。おお、強いのかわかんない。あ、でもやれてるな。よっしゃ。あ、こんなところにこんな武器があるとは。すごいな。今日残り9発でしょ。ちょっとまずいな。弾の増やし方っていうか、それも知りたいんだけど、まあそれはまた後で調べとこう。お、街が見えた。やっと来た。あれ街だろう。さっき2回目の時にあった街か。どうだろう。結構大きそうな街だけど。でもあんな赤いなんか建物あったっけな。いや違うな。また別の街か。えらい小さそうな街やけど、一応セーフティー解除してそこにいるんだよな。もうこれスルーとかできない。ちょっと
裏から回るか。あ、でももういるし。軍人さん？よし。なるべくヘッドショット狙っていくか。これがシェールズ。うん。コンテーン。なんかシャンプーの名前みたいな感じだけど。おお、びっくりした。お前マジでびっくりするんだって。よいしょ。オッケー。ここどこよ、また。ん？さっきの田舎町か？いや、違うな。2回目にやられた時の町に戻ったな。そこお墓でしょ？あ、戻った戻った。ガンショップある。ここだ。ただいま。無駄にただいま。よいしょ。ってことは、俺のアイテムどうなってんだろう。ロストってあんのかな。お前だよな、俺をやったの。いってえな。あるかな。どう？あ、コルトは残ってるけど、待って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 、なんで動かないの？逆に怖かったんだけど今。よし、とりあえずコルトとツルハシ。よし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 。でバレットもゲットしておいて、これはあれかな、弾か。銃が欲しいんですけど俺は。ライトはいらん。銃ないんかここ。じゃあ今んところツルハシとバレットだけ。でも弾ないんですけど。ツルハシやれっかな。これでやれるよ。あ、振り遅いなよ。あ、でも強いね。基本このゲームあれなのかな、他のオーダブスは強えのかな。もう一丁もう一丁。ああ、やっぱ強い。だからハンマーならなおさらじゃんこれ。今んところこれはいらないから捨てておいて、これもいらんかな。置いとけば消えることはないと思うし、とりあえず置いとこう。でさっきのハンマーね、ちょっと試し撃ちじゃないけど試し殴りよっ。あ、強えわこれ。これ強えわ。無双できんじゃねこれ。俺はどうした。俺はどうした。俺めっちゃ強これ。これは勝ちゲー見えるか。これ大量すぎんだろこれ。街中の来たんじゃん。当たんね。よいしょよいしょよいしょ。警察官まで。おらおら。惨殺。ここだけ本当にひどいありさまだったな。気ままにダラダラ。ショーチャンネル。